吸引力。へえ、そんな強力なの？それだけじゃないよ。200分の連続稼働も。やば、それならお掃除も楽だね。しかもアプリと Wi-Fi、ALEX レターを。マジで？声で操作できるん？そう。超便利。掃除中に頼むこともできるしね。それめっちゃいいじゃん。しかも超薄型だから、離してもスイスイ。そっか、掃除しにくい場所も行けるのね。静音設計だから、音も気にならないんだ。音が静かなら夜でも使えるね。そう。その上自動充電だから、手間いらず。もう完璧じゃん。これで13,998は多すぎるよ。このクオリティでこの値段？コント、買わない理由がないよね。もう買っちゃおうかな。気になるなら説明欄見てね。